これ何に使うかわかりますか？どのように使われていたか知ったらきっと驚きます。この機械は1891年にトーマス・エジソンが開発したキネトスコープと言います。覗き穴から一人ずつ映像を鑑賞する装置なんですが、この装置は当時の人々にとって動く写真を体験する革新的なものでした。驚くのはここから。動く映像が見れるなら企むことは一つ。もちろん映画や映像を見るために開発されましたが、過激な内容の映像も上映されていたんです。つまり世界初の過激動画マシーンなんです。一回でいいから覗いてみ